見事なものです。パッ。何もかも。むしろ白目向いちゃってるもんね。向いてません。なんてこと言うんですか、レディーに向かって。あらら、八つ当たりですか？そういうわけじゃないですけど。運が悪かったとでも言いますか。それでは誰も納得してくれないんじゃない？そんなこと。鉄壁の盾に囲まれてもうダメだ、行く道も全部消された。そんな絶体絶命な逆境の中で決して諦めず、自分なりの方法で盾のほころびを探し続けることができる人間、そういう人間だけが生還できる。たった一人でもね。まあもうそんな勇気はないか。